どういう？洋服？うん。あと、届いた。出血なりそうです。おはようございます。おはようございます。今広島県の只海港に来ていて、これから大久野島に向かいます。ちっちゃいねフェリー。なんとか間に合ったね。寝坊したわけではないんですが、まあ、若干準備に手間取って、7時40分始発らしいんですけど、今8時半の第2便でかなりギリギリ間に合いました。今は晴れ予報っちゃ晴れ予報だったんですけど、結構曇ってて傘忘れたねえ。雨降ったらやばいね。まあ、ちょっと楽しんでいきたいと思います。イエイ。ガスやばいね。真っ白。ああ、どんな一日で、ね、ラフテル感やばいよ。すげー。初大久野島。初？いいわ。うん、初。ああ。おお。なんかなんだろう。特にそうかないね。なんか小木島、右島と比べると、あ、ウサギ早っ。おお。可愛い。可愛い。早速。可愛い。わあ、いっぱいいるよね。また無料シャトルバスもございますのでご利用ください。触れ合いは大変危険ですので、ご遠慮ください。こんにちは。ん？今日は、じゃじゃん。実はごちそうが。めっちゃ来たのだよ。めっちゃ来た。ちょい俺のカメラ。かわいい。上手やな、立つの。しかも後ろ向いて食うとは失礼なやつやな。あー見て、尻尾。かわいい。さすがモシモシしてる。かわいい。かわいい。お目目大きいね、君。うん。あ、取られた、この子餌。ありゃ。うわー、見てる見てる。違うエリアにもあげに行こうよ。これ餌じゃない。これ餌じゃない。これ餌じゃない。ちょっとね、芯食べんっていうことが分かったので外します。優しい。ウサギに優しい。かわいいね。かわいいね。あんな想像の10倍かわいいわ。あんな寄ってくるんやね。けど触らせてくれね。後ろ向いて食べる。
かわいい。ちっちゃいその子。めっちゃちっちゃい。ねえ。かわいい。痛い痛い。重いな君。めっちゃ乗ってるやん。好きなのどうぞ。はい。やばい。運動神経いいね君。これ面白い。うわあ。めっちゃくつろいでるやつおる。ちっちゃい。ちだの。かわいい。ちっちゃいな。めっちゃふわふわなんやけど毛。いいな。やば。ちっちゃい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 の来た。軽い？軽い。全然違う。相変わらずあいつ丸いな。うわ、すごい、そういうことか。突き抜けてるやん。そっちじゃん。あ、そっちも開くんかい。わ、おお、すごいすごい。こんななってるよね。おせり。あ、ね。で、東大はどこだ。東大高校か。うわ、テニスコートめっちゃあるやん。廃墟どこにあるの。発電所、あと。おお、嫌いじゃない、この匂い。なんかでもジェットコースターの中とこんなに嫌じゃん。ディズニーのさ、センターオブジアスとかさ。痛い。なんじゃこれ。低い。これ大人できんなんじゃ。近いと言われています。おお、この島の歴史や。そういうこと。大陸の大地が盛り上がり、たくさんの川に。低いんだ。低いんだ。かわいい。はい、あ、こんな感じなん。え、これ。遠く、この蛇や。かわいい。あ、また来た。かわいい。海が足からぶつかった。なんかめっちゃ興味津々やけど、食べられそう。なんだろう、ぴょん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 やってくる感じは猫よりかわいいね。なんか猫島といえばさ、もう餌だけにはあからさまに来るかもしれないけどさ、ちょっと反応違うし。猫ってなんか普通に、お、おー、来たこんにちは。これは三脚だよ。ごめんね。何もないんだ。ごめんね。え、ない。なんか猫はさ、こういうのないじゃんね。
こんにちは。あ、これ食い物じゃねえわ。あ、お、うさぎ。うさぎ。おお。おこんにちは。おおおおえ普通に Google マップでおお Google マップで一回見るか。よいしょ。どこじゃここは。やば景色。おー360度やな。なんか思ってたとか違うね。うん、ハンドル回るんそれ。回るろ。なんか変な虫おる。おお。景色えぐいな。ってことはこ多分向こうに砲弾跡があるかな。あれトイレか。トイレあるね。さっきの直進でよかったっぽい。何そうだね。今これが大久野島山頂やって。おお。それほどでいいね。はい、今は大久野島の山頂にいます。特にここを求めて登ってきたわけではないんですが気づいたら山頂にいました。道が分からん、動きときた。おーめーこんな時な道が分からんな。すごいね、なんかね、いろんなところにウサギがいてね、めっちゃ可愛い。普通にもう山頂近くにもウサギいるし、なんかね、そのフェリー乗り場周辺だけなのかなと思ったらめっちゃ至るところにウサギがいてね、全力で向かってくるよね。でちょっとね、中部砲台跡ってとこに行った後に発電所跡に行っていきたいと思います。こんなところまで登ってきて、すごいね、山頂にもいるんか。おお、ここそもそも何だったん、その何のあの水あれ関係なし、村上水軍か。関係ないろ。第一次世界大戦。世界大戦、すごいね、すごいわ。やばいね、めっちゃ綺麗。なんか和歌山にあるなんか廃墟に似てるね。なんて読むか知らんけど、友ヶ島。あったっけ。やばい、めっちゃ顔食われてるね。そうなんや、めっちゃ痒い。もう流れる。あ、そうやね、待ってみるか。流れやすそう。こっちマジで気をつけんと絶壁やん。よいしょ、上がれるね。枝ちょっと避けんと。よいしょ、よいしょ、よいしょ。でも見えんな、あんまり見えんな。まあもともと見えてたかもしれんけど茂っちゃって。見たよね。そっち側？あぶね。何も見えん。おお、こっちはまあまあやな。てかさ、砲台が どこを狙って撃ってたのか気になるね。海まで飛ぶん、それともそういうことじゃなくてさ、飛距離の問題。結構手前まで攻め切ってたやつらを撃つんか、それとも普通にここから海狙えたんか。じゃ、ね、ーんっつって、ね、波打ち際まで行けるんだったらさ、波打ち際でその船から下船するタイミングが一番もたついててさ、狙ったら有効そうだけど。おぉ、なんで滑らんのそんな。なに、俺もそれ熟知してるはずなんだけど。おぉ、めっちゃ引っかかる。痛い痛い痛い、半袖で来る場所じゃねえよ。あー痛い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 。
よっしゃ、タイ見つける。沖縄の海は綺麗なんかね、これより久しく沖縄行ってからな。最後に行ったのいつ？大学。まあまあ最近。何年前？大学ってことは8日前。どうですか大久野島は？いや思った100倍可愛いいやもう想像の100倍可愛い、かわいい。マジ盛らずに100倍可愛いね。可愛い。なんかね、ウサギ可愛いな。いや写真で見ても可愛いってのは分かっちゃったけど、なんかもう実物見たらやばい、うん、ねえ。以前ね乗ってくれたやつ可愛い。ねえ可愛かったね。この間行った小木島、メギ島の小木島はね、猫島って言われてて、そこもまあそこそこの数の猫がいてね、あんなわちゃわちゃしてなかったけど、数やばいよな。自分たち結構動物好きで、自分はもう結構全般なんでも好きなんですけど、なんだろうね、なんかね猫とか犬とは違う可愛さがあって、なんか食べ方も可愛いよね。なんかむしゃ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 、かわいい。なんか猫はさ結構ほんと獣って感じのさ、猛獣のライオンとかさ同じような食い方するじゃん。その牙があってガシッガシッって。犬もなんか普通に食うじゃん。ウサギの場合なんかクニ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 可愛いんだよね。効果音が可愛いよね。あとなんかなんだろう、近寄り方っていうかさ、ぴょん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 、これね可愛い。犬猫は走るの上手だけどさ、ウサギはまた違う。なんかねあれも上手なんだけど可愛いが。癒された一日だったわね。いや歩いたね。歩いたね。普通に楽しかったわ。なんか、キャベツがもうほんと来てすぐ終わったね。一瞬でなくなった。一瞬でなくなった。ついて30分ぐらいでキャベツなくなった。で今回のあのキャベツはディオラムラムだね。まあスーパーで、そうスーパーでもらったキャベツの歯切れっていうか、一番外側のやつを店員さんに持ってってもいいですかって聞いて、あどうぞって言ってくれたやつを持ってきたんやけど、あの持ち帰り用のビニール、豆腐とか入れたりするやつに、なんかパンパンに3つぐらい持ってきたんやけど、一瞬やった。一瞬でなくなったわ。結構残しとった方が良かったなと思った。確かに確かに一箇所でね全部終わったき、なんだかんだ上にもおったし、一生懸命坂登って会いに来てくれるのにね、愛嬌振りまきに来てくれたのに何も持ってなくてかわいそうやった。なんか振り返りざまなんかシュンって感じ。そう、え何もないのみたいな。キャポンということで、まあ1時40分、あとまあ30分後ぐらいにフェリーが出るんで、本島広島の多田海港に戻って帰る。はい。どこに？どこに帰ろう。まあでもちょっとヘッドランプがね今あれなんで、オートバックスやってから、ね、はい。ということで行ってきます。最初かな。行こう。おじいちゃん。よいしょ。よいしょ。